武勇伝レギュラーシーズンがおよそ1年を経て帰ってきたのは、六甲山系を望む雄大な丘陵地に都市近郊型コースの理想を実現した神戸パインウッズゴルフクラブです。はい、おはようございます。おはようございます。ということで久しぶりに神戸パインウッズ戻ってまいりました。久しぶり、いいゴルフ場で10ヶ月ぶりぐらいです。ね、立山、今月のゲストは、今月のゲスト初登場。初登場？はい。初登場なの？初登場です。名前も知らないです。嘘。はい。あそこで青いシャツ着てる。あ？名前なんて言うんですか？坂巻。あ、坂巻。坂巻さん。坂巻。今月のゲスト坂巻さん。間違えた。はい。いつも来るやつ。ああ、いつも来るやつ。おはようございます。おはようございます。坂巻です。もはや準レギュラー、花開くその感性、そして抜群の安定感、宮里清プロ。じゃあ BS といえばこちらはダンロップって感じですかね。ああ、スリクソン。スリクソン初登場でございます。広田プロです。おはようございます。おはようございます。お願いします。いやいやいや、どうも総長。いやいやいや、総長。昨年プレーオフ進出を果たすも涙を飲む、2勝目は目の前だ。広田悟プロ、はい、なんか BS よりやっぱりスリクソンのおしゃれだよね、なんとなし。そうですね。大丈夫？お前が切っからじゃねえのそれ。お前これ関西オープンに着てたシャツじゃないの。昨日、昨日、昨日ホテルで払って汗びっちょびちょになって寝たかい。どうしようもない。ノリ、今日子供も来てて、はい、どこにいるの子供？アイデア、アイデア。これノリの子供。センター、センター。センター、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 センター。センター。センター。前田敦子と一緒。名前は？清水大河です。ん？清水大河です。清水大河？はい。大河？はい。ガーって伸ばすの、タイガーなの？ガ。ガ。ガーね。タイガー打つではないそうです。プロを的確にアシストする忍びの者、キャディーたちの活躍と、アシスタント2人のバックアップにもご注目です。ということで、楽しく1ヶ月またお届けしたいと思いますんで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はタイガーが俺の代打だ。タイガー打たせよ途中で。宮里清プロ、そして武勇伝初出場となる広田悟プロを迎えた今月、スタートホールは神戸パインウッズゴルフクラブの1番パー4です。はい、今週の1ホール目は、はい、386ヤードまっすぐでフラットなパー4です。こちらティーグラウンドからグリーンまで右は全部 OB となっていますので気をつけてください。ということで、初ゲストの広田プロにビシャッと言ってもらいましょう。はい、僕オーナーでいいんですか？いいですよ。最初で最後まで。いやいや、ボール何？ボールスリクソンです。黄色の。何色？黄色です。俺と一緒？あー、一緒ですね。一緒種類。これ何？これ種類が一緒ですね。軍手みたいな厚さだろこれ。っていうかシャフト俺の真似した色。そうなんですか。あ、これです。ていうか俺らツヤ消しだけどね。もういいよ、早く行けよ。じゃあ最初で最後の広田プロのティーショットです。はい、お願いします。緊張しますねこれ。いきます。かー、ナイスショットです。潜りボールで、あ、ニアピン、真ん中ですね。当たった。あれ出すぎた。あれ狙いですよね。はい、お願いします。宮里プロのティーショットです。顔が違う、自信満々になる。あー、さすが関西オープン6位。広田の58位とはえらい違うな。よくご存知だ。これカットで。立山プロのティーショットです。ゴルフってどうやってやるんだっけ。久しぶりだな。指つってきた。あ。左ですね。あ。フェアウェイでしょ。跳ねて。はい。そんな怒って言わなくたっていいよ。はい、岡崎さんのティーショットです。お願いします。絶好調。お願いします。お、おれ、あ、お願いします。さすが日本シニアオープンの予選に出る男。
出る男。やべえ、球がおとなしい。なんかその余裕の顔がやだな。まずは小手調べ。立山プロを除くプレイヤーは順当にフェアウェイをキープ。レギュラーオンを狙います。岡崎さん残り140ヤード、クラブが8番アイアンです。岡崎さんのセカンドショットになります。9番でも行きそうなんだけど、はい、手前のバンカーが気になるんだよね。はい、いい顔して見てるぞ。いました。やべ。あら、これはしぶとい。やばい。ナイスショットです。ぶしちゃったの？話と全然違うんですけど。本当だよ。今いい当たりだよ今。残り115ヤード、クラブがピッチングウェッジです。はい、そうですね。はい、ボールが黄色ですけど、やっぱカラーボールの方が打ちやすいんですか？いや、打ちやすいというよりセルフプレーが最近多くなって、はい、自分のボールがどこにあるかってすぐ分かるから、分かりやすい、目立ちますもん ね、遠くからあってもそんな感じが。はい、分かりました。ひろたプロのセカンドショットになります。はい、いきます。おー、OK バージだ。左キック弱い。奥すっげえ手前なんだあれじゃ。まあ、宮里プロ残り102ヤード、クラブが PS です。へいさ、宮里プロの2打目です。なんか今日スマートに見えるんだけど。出す。気のせいです。かー、オッケーだよ清志、グッドモーニング。おー、シャープ。そうです、戻っちゃって、バックスピンでワンピンバック。ずいぶんフェースに球乗ってんね。はい、久しぶり見たな。あたす。はい、立山プロ残り101ヤード、クラブがサンドウェッジです。ラフからの2打目となります。立山プロの2打目です。最近払えない。さあ、番長。はい、よいしょ。ナイソンです。だからデジタルのアップはやめてって忘れてたセリフ。全員がレギュラーオン。宮里プロは早速のイージーバーディーか。残るプレイヤーは若干の距離を残した。ひろたプロのバーディートライです。自分で言うな。距離は9メートルほどになります。それちょっと弱いんじゃないの、いくらなんでも。いやー、グリーン綺麗だから本当。これ終わってケアじゃん。試合にケアのセッティングに合わせてくれてるから。さすがです。さすがです。ありがとうございます。ありがとうございます。岡崎さんのバーディートライです。おい、何それ。おい、おー、惜しい、惜しい。なんかとてもゴルファーとはなんかクイズ番組の司会みたいな感じですけど。尾崎。ナイスパーです。岡崎さんパーです。おかしいな、俺やっぱりパイ打つ合うんだよね。もう満拍手ですよ今、2万人から。立山プロのバーディートライです。あれ、来たか。イエス。うわ、惜しい。ナイスタッチ。自分で言っちゃった。自分で言っちゃった。立山プロパーです。手抜きだね。ちょっと最後プリッと右へ。まあそれが入らないよじゃダメだよね。宮里プロのバーディートライです。ドンマイ。残念。やばい、何やってんの。ドンマイです。宮里プロパーです。ちょっとキャディバッグの宣伝に来たんだけど。何やってんだ今、ハイタッチしに来たのにさ。ひろたプロのパーパットです。ちょっと引っかかったな。ナイスパー。ナイスパーです。宮里清プロ、惜しくもカップに蹴られ、このホールは全員がパー。
横並びで続くホールに向かいます。あれ、迎えたのは3番579ヤードを誇るパー5。武勇伝でバーディーを記録しているのは立山プロ、井上誠プロ、そして丸山茂樹プロだけです。今週の2ホール目、はい、579ヤードのパー5です。平田君、はるき君が見てますので、はい、いいティーショットをお願いいたします、はい、緊張するじゃないですか。579ヤード、こちらのホールパインウッズゴルフクラブの中で最も長くまっすぐなロングホールとなっています。でしょ、ここは僕はちょっと届かないと思うんで、うん、大丈夫大丈夫、届くよ、届くよ。おお。おお、見とけよハルキ。男らしい。男らしい。平田プロのティーショットです。うん、おい、あれ？はい、すいません。さあ、はい、すいません。どうせ三打目勝負ですから僕は。ね、バカ、あ違うバンカー。すいません。見とけよ。宮里プロのティーショットです。足短いでしょ。, 笑った。おーれー、今カーンってなったもん。ナイスショットです。ライン出てますね。球筋変わったね。いいね、清志復活したね。やったっす。この人誰？ミッピー立山さん。ミッピーミッピー。好感度上がった、好感度上がって今のね。うなぎ登り、ミッピーだよ。カメラに向かってやらないと後ろの。これで倍になった。ミッピーだよ。3倍。いやいや5倍ぐらいになった。あ、本当ですか、うん、打っていいですか、うん、はい、立山プロのティーショットです。違うな。あ、違う。お願いします。違うよ、全然。ミヤの好きなところに当たった。知ってます。飛ぶなミッピー。あれ、清志より10ヤード前行っただけでマントビって言われるようになっちゃった。いやいや、もっと行ってます。はい、岡崎さんのティーショットです。コッピーだよ、頑張って。コッピーだよ。あら、あ、これ左だよ。お、これだけ大丈夫なの、あそこ。ダメでしょ。いや、大丈夫大丈夫。ダメでしょ。大丈夫大丈夫。ここは左大丈夫なの。パインウッドはね、うん、関西にある中でも、うん、広い広い。さすが。好感度がいいのか悪いのか、立山プロの武勇伝でのリングネームはミッピー。300ヤードを超えるティーショットです。はい、岡崎さん、クラブが7番ウッドです。セカンドショットになります。おい、ナイスショットです。はぁ、何か聞いてないよ。すごいな今のは。手動かしました。ドライバーより飛んでる。嘘だべ。残り340ヤードほどですね、はい、クラブが7番アイアンで、はい、バンカーに入ってしまいましたが、バンカーに入った場合はどのように打っていきますか。まずこの顎が高いですよ ね、 ありますね、はい、だからそこを当たらないクラブでまず選択していかないといけないですけど、下からすくう感じですか、それともポンって弾く感じ。ポンって弾く感じ。ポンって弾く。ポンって弾く感じでいい。はい、ひろたプロのセカンドショットです。はい、すいません、いきます。あ、すいません、もしもーし、やっぱり当たっちゃいました。あれ、ちょっと。はい、残り281ヤード、クラブが3番ウッドです。はい、ややつま先上がりのライから、ね、宮里プロの2打目です。前足上がりだって。知ってる。前足上がり。結構上がってんのこれ、前足。平らに見える。あ、
もう前足上がりのお手本みたいな球だね。はい。ずんずんどこどこ清し持ち歌らしいよ。歌です、うん、もはや僕の歌です、うん、ながらプロダクションに怒られちゃうと思うよ。どうもすいませんでした。268、はい、はい、スリーウッド、スリーウッドです。横山プロはなんとこのホールで2009年にもう昔の話353ヤード昔の話飛ばしています。今日は引き算できた、もういいわ、ありませんでした、ね。はい、立山プロの2打目です。いい球、すげえ。伸びました、知ってるわい。こういうのはバーンってもう鼻だけ映してないだもん。すげえな。なんで268のアゲンスト行くんだよ。やっぱり行くね。残り227ヤード、クラブがクリークですね。はい。はい、先ほどコブですか。コブでしたね。当たってしまいましたけど。はい。平田プロの3打目です。おい。お、パーオンだ。おー、カモン、ナイスです。すみません、ありがとうございます。岡崎さん残り75ヤードクラブがサンドウェッジです。岡崎さんの3打目になります。あれビタッといったら俺に入れなきゃいけない。危ね、危ね、で戻るな。おー、ナイスオンです。危ねー、何それ。絶好調ですね。お前に言われたくないよ、絶好調って。なんか強烈なラフだな、足うずまってんな。気のせいじゃないですか。え、あれ、あ、うずまってないや。下り傾斜へ向かってのアプローチとなります。宮里プロの3打目です。まっすぐかね。あ、左跳ねちゃった。おいや、フックに見える。おいや、マンドゥマリ。立山プロは堂々の2オン、距離は残したもののイーグルトライとなります。最後何、最後ちょっとアイス下り、下りキック。立山プロのイーグルトライです。距離はありますが、ああ、あれ、はい、広田プロのバーディートライです。やった、スリーパット。どこまで打っとんねん。どこまで、さっきショートしたからって、ね、岡崎さんのバーディートライです。やばい、うわ、あれ。ナイストライです。ナイストライ、ナイストライです。かー、宮里プロのバーディートライです。はにゃ、あれ、はにゃし、先です。はにゃ、宮里プロパーです。ナイスパー、ナイスパー、お願いします。岡崎さんのパーパットです。ナイスパーです。ナイスパーです。しっかり。広田プロのパーパットです。ナイスパーです。パーです。出す、すいません。いえいえ、みんな、今日今だけだよ。いや、自信、立山プロのバーディーパットです。やっぱり最後は俺だよな。ナイスバーディー、ナイスバーディーです。どうも。このホール期待のバーディー量産はならず、まずは立山プロが一歩リードです。
今週どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。じゃあ、メール、はがき、はい、ご紹介します、はい、八尾市の久保さんからいただきました、はい、海外の試合をテレビで見ているとギャラリーに対してあまり注意をしていませんが、日本の試合ではしょっちゅうプレーに入ります、止まってくださいと神経質すぎるぐらいに言うように思います。日本のギャラリーはそんなにマナーが悪いのでしょうか、という質問をいただきました。はいっていうか知らないだけ多分、うん、りょうくん出てきて、ええ、新しいゴルフファンっていうのがその人から見ればアイドルが出てきたみたいなもんだから、もうその彼しか見えてないから、向こうの人はもうサポーターっていうぐらい全部知ってる。そうですね、うん、言わなくても音は気になるね。なります ね、 ね、携帯カメラですか。カメラです。そんなのはもうだいぶ分かってきたんだけど、やっぱり歩くよね、自分の目的以外のプレイヤーは全く関係ないから、いつも関西のおばちゃんはアメちゃん持ってるんだって何言ってたさん、アメちゃん食べる、アメちゃん、アメちゃん持ってる、必ず17個ぐらい持ってる結構な量ですね、うん、まあだけどあのね、なんか初めてどんどん行った人もこう周りの人の雰囲気見ながら、うん、まあぜひやっぱりね、こうやって気持ちいい、ね、気持ちいいですからね、ゴルフ場が、そうなんだね、楽しんでいただければということで、また来週もよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。道に迷ってる人とかいるもんな。こっちじゃないよ、こっちよ、こっちよなんて言って。ゴルフ場ですか。そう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 。